やりました。こんばんは。こんばんは。今日は明日はね、千秋楽です。千秋楽って漢字に出ないのか。千秋楽、千秋うか、千秋楽、悲しい。あ、千秋楽れになっちゃった。こんばんは。明日はチーム B 公演の千秋楽です。もうね、ついに終わっちゃうんですけど、悲しいな。でも3年ぐらいやってたもん。4年か、4年ぐらいずっとやってたもんね。ついに大好きなチーム B とお別れ、本当に悲しい。まだずっとやってた方なんで。明日雨がすごいんだって。そうなんだ。そんな降るんだ。悲しいよ。私の大好きなチーム B が。寒いんだ明日やっぱ。寒いのやだな。地震怖かった。大丈夫だった？みんな暖かくしてた方がいいね。明日出る人と明後日出る人にいます。明後日出る人がいます。千秋楽見ててね。来れない人はオンデマンドで。でも本当に3年もできたことがね、あんな大好きなチームで、本当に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 感謝って感じ。なんか今まではチーム8とチーム B ちょっとね不安もあったから、チーム8初めての兼任で。でもめちゃくちゃ最高のチームで、一番チーム見でよかったって思えるチームだったので、よかったです。今日はなんとデザートがあります。じゃーん、マカロン。じゃーん、これは
か Q ポッドカフェっていうところのやつで立ち会いました。マカロンずっと食べたくて、マカロンついに買ってしまった。でもなんかこんな美味しそうなのめっちゃある。美味しそう、食べよう。メロン食べてみ、これメロン味。なんかこれがローズなんとかみたいな味で、すごいんだけど、なんかコンペイトーの金バージョンみたいなのある。じゃあメロンいただきます。前そこのクッキー食べてなんか、え、そうだっけ、そうなの、全然知らない。いただきます。メロン美味しそう、映え。いただきます。うまっ、めっちゃメロン味。いや、やっぱマカロン美味しいわ。久々に食べたけどうまいわ。これ1個500円ぐらいする。500円近く。超高級マカロンです。美味しい。うまっ。最高に美味しい。マカロン苦手な人たまにいるよね。なんか差し入れとかで結構マカロンいただくことあるんだけど、4分の1ぐらい食べれない子がいる。あ、それは言い過ぎた。8分の1ぐらい食べれない人がいる、ごくまれに。そう、めっちゃ甘いから、甘いの苦手な人は無理かも。マカロンって飲み物何が合う？ん？コーヒーとかじゃない？甘くないコーヒーとか紅茶とかが合うと思います。おいしい。ちゃんとメロンの味する。ちゃんとメロン入ってんだけど、うまっ。ごめん、みんな本当に。治りました。ちょっと電話がかかってきて、電波が途切れました。ごめんね。
電話かかってくるとね勝手に切れちゃうから。こんばんは。めっちゃ美味しかった、甘い。今仕事終わったらって、お疲れ。マカロン食べてます。さっきなんか緑のマカロンがあって、メロン味だったんだけどめっちゃ美味しかった。めっちゃメロン。じゃあもう一個は ママも食べるので私はこれ。いただきます。やばくない？上がなんかバラみたい。これバラの味かも。ローズなんとかっていうやつだったから。上が紫のやつで下がピンクで、なんか真珠みたいなのが入ってます。じゃあいただきます。食べた？おいしい？うん、なんか、何の味だろう。なんかマンゴーみたいな味しない？なんかフルーティーな味しない？でもローズなんとかって書いてあった。ローズマリーじゃないけど、ローズ、これ書いてあるかも。書いてない。限定かもこれ。なんかここに書いてあるのはストロベリー、メロン、レモン、チョコレートなんだけど、これは限定かもしれないです。甘い。高級な味わいって感じです。最高。あとでインスタに載せよう。写真撮っといたから。なんかさ、ジェリーみたいなのも入ってる。なんか中にゼリーみたいな四角いの入ってる。人生でマカロン食いたいって思ったことない。珍しい。甘いの好きな人だったら絶対好き。超甘い。甘いの苦手な人は苦手かもしれないです。あ、コンビニにも最近売ってるよね、マカロン。
カヌレも好き。あんまり食べる機会ないけど。マカロンとクレソンって似てない？クレソンって葉っぱだよ。全然違う。コストコのマカロンがめっちゃ美味しい。あー確かに。なんか木下ゆうかさんっていう大食いの YouTuber がいるんだけど、その人が前食べてた。めっちゃ美味しそうだった。マクロンはフランスの大統領。コストコ行ったらリンチのチョコが。わかる。コストコ最近行ってない。全然行きたいな。コストコ行きたい。コストコは今年の夏、あ去年の夏に行った。このさチーズケーキも美味しそう。上にネズミが乗ってる。じゃん、可愛くない？紅茶持ってるんだ、ここのお店。めっちゃ美味しそう。2000円のクッキー。美味しそうっていうか可愛い。カヌレって牛乳かけるやつ。そうなの？そうかな。そうかな。多分ね、牛乳かけるか分かんないけど、台形みたいな形のお菓子。もっと食べたかった。台形みたいな。千秋楽れって何？千秋楽です。千秋楽びっくりマークにしようと思ったられになっちゃった。土曜日にテレビのアンテナ工事するので、今度の日曜日のバッチコミから見れるようになりました。おお、確かになんかアンテナとかね直したら見れるのかな。見てください。明日ユキリンが出るから雨降るのか。ユキリンさんって雨女なの？知らなかった。私は結構晴れ女です。なんかロケの日とかも体調が、あ体調じゃない、天気が、なんか天気予報が悪いってなってても意外と晴れることが多いです。イベントとかもね。4月3日のコンサートは8なんか特別なことやるのかな。いや知らない、全く知らないの。なんか何をやるかもよく知らなくて。でも4月3日は8の日だから、8の結成日だから何かやりたいけど、マジで知りません。でもさ、そしたらファンのみんなもね、どんな感じになるんだろうって感じなんですけど。でもあれじゃない、多分5月の方が8はあれな気がする。ちゃんとやりそう。8だけだし。でも記念日だからね、なんか
やりたいけど、さすがに8だけってわけじゃないから、下音ミスさんのと、そうだ、東三木かか、なんかあんのかな、キスバイエイト楽しみ、私も楽しみ、銀河劇場で、去年の今頃もやってるもんね、今頃だよね、ちょうど、あ、もうすぐ始まるぐらいか、モーリーさんとは面識あるの？あります、もちろん。モーリーさんは、まあ、AK ビンゴでももちろんなんですけど、なんだっけな、ブンブンエイトだ、ブンブンエイトでめっちゃお世話になったので、お世話になりました、いろいろ。懐かしい、ブンブンエイト、え、ブンブンエイトって2000何年だろう、もう5年ぐらい前かな、やばいね、エモい。森さんは結構エイトのコンサートとか見に来てくださるので、2016か17、やばいね、めっちゃ前、4年ぐらい前か、4、5年前ってこと、やば、3周年ぐらいの時ってことはもう8周年だから、え、もう本当に5年、4、5年、5、6年前、やばいんだけど、そんな前なんだ、私まだ高校生とかだった気がするから、超前だね、早いよ月日が、本当に最近めっちゃ早い、なんか一瞬で終わっちゃう、一瞬で終わる。今日すっぴんです、久しぶりのすっぴんでの配信かもしれない、何もしてない、口だけ塗ったけど、就活を応援して頑張れー、頑張れー。日本は明日から秋ですか？いや、秋ではないと思います、多分。本当に目に何も塗ってない、マジで何も塗ってない、
暖かくなってきたけど花粉えぐい。本当にさ花粉症じゃないからわかんない気持ちがって言ったらめっちゃ申し訳ないけど花粉症じゃないです。私は今のところ。でもなんか花粉症っていきなりなるし蓄積されてなるっていうからちょっと怖い。私の周りには花粉症だらけだから、家族とかもだけど花粉症とか鼻炎とか。なんか花粉かなって思うことある。くしゃみがめっちゃ出たり羽が痒くなったり目が痒くなったりするんだけど、ん？花粉症？って終わる。なんかめちゃくちゃそれが続くとかそういうのはないけど、一時的に目が痒くなったりとかはあるけどすぐなんか終わるし、そんなになんかそんなにって感じです。アレルギーもない。今のところは大丈夫だと思うけど、じゃあそろそろランキング見ます。13位は香港のケーキアットマーク、ナラレンジアットマーク、ウナトリドンさん、ありがとうございます。12位はミヤオイさん、ありがとうございます。11位はプロジュさん、ありがとうございます。10位はトシアットマーク、ナラレンジアさん、ありがとうございます。9位はアイドル好きさん、ありがとうございます。8位はタッチアットマーク、ナラレンジャーさん、ありがとうございます。7位はトワタン、明日行きますアットマーク、ナラレンジャーさん、ありがとうございます。6位はユウさん、ありがとうございます。あ、変わった。13位は香港のケイケイさん、12位はミャオイさん、11位はプロジュさん、ありがとうございます。10位はタッチさん、9位はアイドル好きさん、8位はユウさん、7位はイッサアットマーク、ナラレンジャーさん、ありがとうございます。6位はトワタン、明日行きますありがとうございます。5位はゴロアットマークナラレンジャーさん、ありがとうございます。4位はタッチアットマークナラレンジャーさん、ありがとうございます。3位はパンダアットマークナラレンジャーさん、ありがとうございます。2位はパン、間違えた、キャナイアットマークナラレンジャーさん、ありがとうございます。